精霊が望まれる時のタイトルでメッセージを伝えます。今日の聖書箇所は使徒の働き1章3節から11節までです。 오늘은 성령이 임하시면이라는 제목으로 사도행전 1장 3절부터 11절 말씀으로 본문으로 말씀을 전하겠습니다. はじめに日本語でお読みいたします。イエスは苦しみを受けた後、40日の間、彼らに現れて神の国のことを語り、数多くの確かな証拠を持って、ご自分が生きていることを人たちに示された。彼らと一緒にいるとき、イエスは彼らにこう命じられた。エルサレムを離れないで、私から聞いた父の約束を待ちなさい。ヨハネは水でバプテスマを授けたが、もう間もなくあなた方は聖霊のバプテスマを受けるからです。そこで彼らは一緒に集まったとき、イエスにこう尋ねた。主よ、今こそイスラエルのために国を再興してくださるのですか。イエスは言われた。いつとかどんな時とかいうことはあなた方は知らなくてもよいのです。それは父がご自分の権威をもってお定めになっています。しかし、聖霊があなた方の上に臨まれるとき、あなた方は力を受けます。そして、エルサレム、ユダヤとサマリアの全土、および地の果てにまで私の証人となります。こう言ってから、イエスは彼らが見ている間に上げられ、雲に包まれて見えなくなられた。イエスが登っていかれるとき、弟子たちは天を見つめていた。すると、見よ、白い衣を着た人が2人、彼らのそばに立っていた。そしてこう言った。ガリラヤの人たち、なぜ天を見上げて立っているのですか。あなた方を離れて天に上げられたこのイエスは、天に登っていかれるのをあなた方が見たときと同じありさまで、またおいでになります。 아멘. 예수께서 고난을 받으신 뒤에 자기가 살아계심을 여러 가지 증거로 드러내셨습니다. 그는 40일 동안 그들에게 여러 차례 나타나시고 하나님 나라에 관한 일들을 말씀하셨습니다. 예수께서 사도들과 함께 잡수실 때에 그들에게 이렇게 분부하셨습니다. 너희는 예루살렘을 떠나지 말고 내게서 들은 아버지의 약속을 기다려라. 요한은 물로 세례를 주었으나 너희는 여러 날이 못되지 않아서 성령으로 세례를 받을 것이다. 사도들이 한 자리에 모였을 때 예수께 여쭈었다. 주님, 주님께서 이스라엘에게 나라를 되찾아 주실 때가 바로 지금입니까? 예수께서 그들에게 말씀하셨다. 때나 시기는 아버지께서 아버지의 권한으로 정하신 것이니 너희가 알 바가 아니다. 그러나 성령이 너희에게 내리시면 너희는 능력을 받고 예루살렘과 온 유대와 사마리아에서 그리고 마침내 땅끝에까지 이르러 내 증인이 될 것이다. 이 말씀을 하신 다음에 그가 그들이 보는 앞에서 들려 올라가시니 구름의 사이에서 보이지 않게 되었다. 예수께서 떠나가실 때에 그들이 하늘을 쳐다보고 있는데 갑자기 흰옷을 입은 두 사람이 그들 곁에 서서 갈릴리 사람들아 어찌하여 하늘을 쳐다보면서 서 있느냐. 너희를 떠나서 하늘로 올라가신 이 예수는 하늘로 올라가신 것을 너희가 본 그대로 오실 것이다 하고 말하였다. 아멘. アーメン。世界中の皆様愛しています。愛しています。ペンテコス 예, テおめでとうござい 축하합니다. ます。 사랑합니다. 예. 今日は 펜테코스테 데스. おめでとうございます。おめでとうございます。ね。しかし、今日は同時、ブッダの誕生を祝う日でもあります。2005年以後、21年ぶりにペンテコセットとブッダの誕生を祝う日が同じ日になりました。霊的な戦いがもっと激しいの日です。多くの人が集まってような場所で空上崇拝をする日でもあります。韓国と日本のすべての仏教の信者たちがイエス様を信じることができるように祈ってください。そして彼らにも今日
私たちと同じように聖霊が望まれるように祈ります。聖霊様はイエス様が昇天された後、10日後に来られました。イエス様の昇天と再臨の間に、私たちが神の子供を通して生きるために聖霊様が来られた日です。ですから、まず昇天について見ていきたいと思います。私たちが使徒信条で信仰告白するとき、イエス様の昇天について語る部分があります。天に昇りです。하늘에 오르사。今日の聖書箇所は、その昇天と再臨の、そしてその間の聖霊の働きがすべて現れている箇所です。焦点について私たちが覚えておかなければならないことは、イエス様の地上での働きが完全に成し遂げられたということです。その証拠が聖霊様の臨在です。ヨハネの福音書16章7節でこのようにおっしゃいました。先生、よろしくお願いします。はい。しかし、私は真実を言います。私が去っていくことは、あなた方にとって益なのです。それは、もし私が去っていかなければ、助け主があなた方のところに来ないからです。しかし、もし行けば、私は助け主をあなた方のところに使わします。 그러나 내가 너에게 진실을 말하는데 내가 떠나가는 것이 너에게 유익하다. 내가 떠나가지 않으면 보혜사가 너에게 오시지 않을 것이다. 그러나 내가 가면 보혜사를 너에게 보내주겠다. 아멘. イエス様の昇天は、単にイエス様が私たちのそばを離れた出来事ではありません。むしろ天の御座に立ちた大なるイエス様がご自分のために聖霊を使われる新しい働きの始まりです。ですから、ペンテコステの降臨は、イエス様の不在の印ではなく、昇天された主が今も生きて教会を治めておられるの証拠です。聖霊様はイエス様の誕生と高生涯と十字架と復活と昇天のすべての働きの中で共に働かれ、今は生徒たちにイエス様がなさったことを知らせるために来られるのです。イエス様はこの後で、聖霊様が私たちに罪について、義について、裁きについて語られるとおっしゃいました。聖霊様はこのように私たちに罪と義と裁きに悟らせ、イエス・キリストへの導いてくださいます。まず、助け主である聖霊様は罪について悟らせてください。ヨハネの福音書16章9節です。罪についてというのは、彼らが私を信じないからです。とおっしゃいました。죄에 대하여 깨우친다고 함은 세상 사람들이 나를 믿지 않기 때문이요. 世の中には罪を犯す者やぶることや、道徳的に間違った行動を、程度に考えています。しかし、聖霊様は人間の最も根本的な罪がイエス・キリストを信じないことにあると明らかにされます。人は自分の力では決して自分の罪を悟ることはできません。むしろ
自分は正しいと思って生きています。しかし、聖霊様が働かれると、自分が神様の前でどれほど大きな大きな罪であるかを見るようになります。単に申し訳ありませんでしたという程度ではなく、聖なる神様の前に立つことのできない存在であることを悟るようになります。ですから、聖霊様は私たちを絶望させるために罪を示されるではなく、イエス・キリストの十字架を導くために罪を悟らせてくださるのです。また、聖霊は義について語られます。ヨハネの福音書16章10節です。また、義についてとは、私は父のもとに行き、あなた方がもはや私を見なくなるからですとあります。의에 대하여 깨우친다고 하면 내가 아버지께로 가고 너희가 나를 더 이상 못 볼 것이기 때문이요. 人々は自分なりの義を持って生きています。多くの人々は。よく生きれば良いと思い、人より少し良ければ大丈夫だと考えています。しかし聖霊様は誠の義が人間から出るのではなく、ただイエス・キリストにあることを知らせてくださいます。イエス様は十字架で死なれ、復活し、昇天されて、神様の右に座に立したことを、神様がイエス様の義と贖いの働きを完全に受け入れたの証拠です。ですから私たちは自分の義によって神様の前に出るのではなく、ただイエス・キリストの義によって神様の前に出るのです。聖霊様は私たちが自分の義を捨て、キリストの義を握るようにしてくださるのお方です。そして聖霊様は裁きについて語られます。ヨハネの福音書16章11節です。裁きについてとは、この世を支配する者が裁かれたからです。とおっしゃいました。심판에 대하여 깨우친다고 하면 이 세상의 통치자가 심판을 받았기 때문이다. 예수 사마노 주지가 또 후카츠와 すでにサタンの敗北を宣言した出来事です。世の中は今でも悪が勝利しているように見え、信仰のよって生きることが損のように見える時があります。しかし、聖霊様はこの世の支配者である悪魔がすでに裁かれたことを私たちに確信させてくださいます。この世の空調の権威を支配する者がすでに敗北した宣言されたのです。言い換えれば、最後の勝利は神様にあるということです。ですから、生徒は恐れる中で生きる存在ではありません。やがて来る神様の最後の裁きを覚え、目を覚まして生きる人です。また、聖霊様は私たちが世の基準ではなく、神様の裁きの御座を見つめていけるようにしてくださいます。ですから、昇天されたイエス様が使われた聖霊様は、今日も
私たちのうちで罪を悟らせ、ただキリストを気を握らせ、最後の裁きと再臨を見つめながら生きるように働いておられるのです。このような聖霊様について、今日の聖書箇所4節では、父の約束を待ちなさいとおっしゃいました。아버지의 약속을 기다리라. そして5節でイエス様はもう間もなくあなた方は聖霊をバプテスマを受けるからですとおっしゃいました。 너희는 여러 날이 되지 않아서 성령으로 세례를 받을 것이다. 今日聖霊諸外の、こんにちの聖霊諸外のことを、聖霊バプテスマを受けろ、受けろと証言される牧師先生方がおられます。しかし聖霊をバプテスマを受ける、しなければなりません。聖霊のバプテスマとは、イエス・キリストを信じる人が、聖霊によってキリストと一つに結ばれることの意味です。これがバプテスマ。バプテスマが水の中で入るように、聖霊のバプテスマは生徒が聖霊の中に入り、キリストの体なる教会に属する出来事です。コリント人への手紙12章、第一、12章13節には、なぜなら私たちは皆ユダヤ人もギリシャ人も奴隷も自由人も一つ体となるように一つの御霊によってバプテスマを授け、そしてすべてのものが一つ御霊を飲むものとされたからですとおっしゃいました。 우리는 유다 사람이든지 그리스도 사람이든지 종이든지 자유이든지 모두 한 성령으로 세례를 받아서 한 몸이 되었고 또 모두 한 성령을 마시게 되었습니다.つまり 세례의 바프티스마와特別な 少数人たちだけの体験ではなく、イエス様を信じるすべての生徒を与えられた恵みです。人が新しく生まれるとき、聖霊様がその人のうちに住まわれ、神の子供としてくださいます。救われるとき、聖霊様が私たちのうちに住まわれ、キリストの体に属するようにしてくださいという意味での聖霊のバプテスマは一度限りの恵みです。これに対して聖霊充満とは、すべてに聖霊を受けた生徒が聖霊様の支配と導くの中で生きる状態を意味します。エペソ人への手紙5章18節には、また酒によってはいけません。そこには法灯があるからです。御霊に満たされなさいとあります。ここで満たされなさいという言葉は、絶えず聖霊様の支配を受けなさいという意味です。聖霊充満は聖霊様のもっと多く受けるという意味ではありません。聖霊様は人格を持たられ神様ですから、分けて受けるお方ではありません。むしろ聖霊充満とは、聖霊様が私たちの人生全体を支配し、治めてくださるの状態です。ですから、聖霊に満たされた人とは、単に感情的に熱くなった状態だけを意味するのではありません。
ある人は涙を流したり、感情的に大きな恵みを体験したりすることが聖霊充満だと思っています。もちろん、そのような恵みの時もあります。しかし、聖霊様が、聖書が語る聖霊充満は、それよりはるかに広いものです。恐れ入ったペテロは大胆に福音を語るようになり、憎んでいた人を許し、罪と戦い、神様の御言葉に従うように人生に変化こそが聖霊充満の実です。カラタ人への手紙5章ある愛、喜び、平安のように聖霊の実が人生の中に現れることが本当に聖霊充満です。それでは私たちは聖霊を受けるとどのような人になるのでしょうか。8節です。先生よろしくお願いします。はい。しかし、聖霊があなた方の上に臨まれるとき、あなた方は力を受けます。そして、エルサレム、ユダヤとサマリアの全土、および地の果てにまで私の証人となります。 그러나 성령이 너희에게 내리시면 너희는 능력을 받고 예루살렘과 온 유다와 사마리아에서 그리고 마침내 땅끝까지 이르러 내 증인이 될 것이다. イエス様の昇天は福音宣教の終わりではなく始まりです。イエス様は昇天されるながら弟子たちに私の証人となりますとおっしゃいます。昇天される主は聖霊を通して今日も教会を持ち地の果てまで福音を伝えさせてくださいます。私たちが聖霊を受けるとき、聖霊の働きによって自分に現れたものを誇るのではなく、地の果てまでイエス様の福音を伝えなければなりません。以前、聖霊障害をしている教会のある方と表現が重要です。このように話しておられます。自分の私のところへに来る人たちは病気が治ったのに結局私のところには定着しないと言われたのです。この方の言葉の何か間違っているのでしょうか。イエス様は全く現れていないのです。神様が時には病を癒される恵みを与えてくださることがあります。しかし、本当の聖霊の働きは結局人を特定の人間につなぎ止めるのではなく、イエス・キリストへの導くものです。聖霊なる神様は、私たちが先ほど見た罪と義と裁きの中心に見るようにしてくださいました。その中心は何でしょうか。イエス・キリストです。アーメン。聖霊様は神様で現れますが、ご自分を現れるように、むしろイエス様を現れされます。そして私たちがイエス様を信じ、頼りながら生きるよう導いてくださる神様です。私が先ほど話したその方が私の力でもないのに私のもののように振る舞っていたからです。イエス様を全く現れしないのに、どうしてリバイバルの働きが起こるでしょうか。
最後に、イエス様の昇天は、私たちを再び来られるイエス様を待ち望むようにしてください。11節です。先生、よろしくお願いします。はい。そしてこう言った。ガリラヤの人たち、なぜ天を見上げて立っているのですか？あなた方を離れて天に上げられたと、このイエスは天に昇っていかれるのをあなた方が見たときと同じありさまでまたおいでになります。 갈릴리 사람들아 어찌하여 하늘을 쳐다보면서 서 있느냐. 너희를 떠나 하늘로 올라가신 이 예수는 하늘로 올라가시는 것을 너희가 본 그대로 오실 것이다 하고 말하였다. 요한은 몫이一緒 7節では見よ彼が雲に乗って来られるとあります。イエス様の昇天は終わりではなく、再び来られるという約束始まりです。弟子たちが見上げた昇天の雲は、やがて再び来られる再臨の雲となりました。ですから、生徒は天だけを見つめていける人ではなく、再び来られる主を待ちながら、今日を生きるの人です。ですから、孫양원先生の主待ち望む歌にもこのようにあります。遠い空に不思議な雲が浮かるたびに、もしや私の主が来られるのではないかと思う。日本植民時代の生きて生徒たちがイエス様を握りしめて生きて証がここにあります。私たちはどれほど主が再び来られることを待ち望んでいるのでしょうか。礼拝の初めに告白した使徒信条のように、賢より来たりて生ける者と死に至る者と裁きたまわんと告白したように、神様の前でどれほど恐れのおのの気を持って主の再臨を待ち望んでいるのでしょうか。私たちが皆その日、主と共に新しい天と新しい知恵の入る生となりますように願います。イエス様が昇天されるとき、弟子たちにまず聖霊を待ちなさいとおっしゃった理由は、私たちの弱さのためでした。私たちがイエス様について知るためには、必ず聖霊様の助けが必要です。聖書を読むときも、祈るときも、伝道するときも、聖なる神様が私たちの目を開いてくださなければ、イエス様を正しく知ることはできません。聖なる神様は、私たちの魂の教師となってくださいます。賛美歌453番2節で韓国語の歌詞をそのままの訳すと、聖なる御心を悟らせ、イエス様を知ることができますようにとありますが、これが生徒の皆さんの生涯の祈りとなりますように願います。時には罪を悟らせ、時には私たちを慰め、時には正しく道へ導いてくださるお方がまさに聖霊様です。イエス・キリストを信じる生徒たちは、すでに聖霊のバプテスマを受けた者たちですから、聖霊に満たされ、聖なる神様が
教えてくださる御言葉を導きを受けながら、神様をさらに深く知っていく生徒となれますように願います。アメン。アーメン。私たちに聖霊様を送ったイエス・キリストの恵みと神の愛と聖霊様の慰めとは、エデン福音教会生徒の上に一中一中までもありますように。アーメン。アメン。